どうも皆さんこんにちは、マハクです。地球防衛軍3続きをプレイしていきます。いや、前回ちょっと設定ミスでね、マイクが入っていなかったというね、ちょっと事件が発生しましたけども、まあ、今回はおそらく大丈夫でしょう。というわけで、次のステージだね、36。ここで球体型のマザーシップが出てくるみたいだが、どうなんだろうね。まあまだ多分壊すまではいかないと思うんだよね、多分。マザーシップへの攻撃を開始する。総員作戦開始だ。さあ、打ち込め打ち込め。ああ、でも結構やっぱさすがに威力高いね。さすが200。なんか早い気がするね、倒すのも。とりあえず撃ちまくって建物を破壊していこう。視界をよく。ドローン飛ばしてきたね、ドローン。厄介だ。オッケー、素晴らしい。球体は基本ドローンしか飛ばしてこないから、ミサイル関係の方が良さそうだな、やっぱり。これ一発で落ちるのかな。すげえ、一発で落ちる。でこれ一発撃って、うん、時間差で。時間差で、うわ、なんだ、いつの間に、まあ、どうせここ攻撃するんでしょ。出たよこの攻撃。処理落ちがすごいからやめてほしいんだよな。うん、ダメージ入らんな。ってことはまだか。その攻撃はやばい。いや、味方全員死んだし。これは非常によろしくないよ。いやー、バカ死体。ほんと同じことの繰り返しだな。あれよりも二足歩行をやってほしいな。自分で狙ってくれないのがちょっと
何点だよな。バカ。この距離アリと一緒に吹き飛ぶ。バー、ちょっと待って、引っかかってる。真正面にできるのにそいつをそれを狙わないっていう。さっきからボコボコなんだが、やべえ、逃げきれん。でミサイルもぐるぐる回って当たんねえな。避けるんです。オッケー、あと2つ。この距離は避けきれん。銃口が完全に触れてたもんな。OK、 あと1機。この1機で終わってほしいけど、まあ終わらんだろうな。やっぱ来たね。狙える敵を狙えないってのがね、ちょっと難点だね、この武器の。ドローンは一発で落とせるけど、ある程度固まってくれたら多分流れ弾とかで他のやつに当たりそうなんだよな。それに期待して撃ちまくろう。あー、近づきた。バカ、狙ってくれるの楽だけど、さすがにずっとやってるとちょっと飽きてくるね。やっぱこうやってちゃんと自分で狙った方が面白い。やったぞ。あー、逃げたってことはクリアか。くそ、またアイテムが拾えない。ワイルドショット VR。アリノスか。巣があるってことは、もうちょっと当分ミサイルは使わないでおこう。グレネードと、アサルトを持っていこうか。アサルト、ああでもショットガンも使ってみるかな。ワイルドショットガン VR、 さっきゲットしたやつだね。まあ街中だからショットガン結構使えそうだけどね。さあどうだろうか。ワイルドショットガン、ん？なんだこれ、縦に飛んでるのか、これ
これはちょっとなんかあんまり使えそうな感じがしないな。目の前に巣があるけど届いてるか。ショットガンは正直ちょっと失敗だねこれ。正直よろしくないこのショットガンは。ちょっと近づいて使ってみようか。うい、あでも強いっちゃ強いか。バーオ近くで使う。お強えなやっぱり。痛いよ突っ込みすぎたね。ういやっぱ接近は強いね。で巣も結構近くに固まってるんだな。 OK、 思ったよりいいぞショットガン。ん？いいか。アイテム回収をして、あ、そっちにもあるのか。その先だね。ういさあ道を開けろ化け物め。よしよし、その奥か。バーオ、近づくんじゃねえ。見て、アイテム回収。お、巣も落ちたね。ということはこれ今いるやつらで終わるんじゃないか。やったらもう嫌な感じがしないな。いてー、やっぱり。まあまあぼちぼちゲットできてきたし、よしとしようか。ショットガン、ライフルと、うん、だね、二つか。ショットガンが思ったより悪くないという。射程はそれほど長くない。まあ、ショットガンに射程は求めてないからね。円盤か、ってなるとだ。グレネードじゃちょっと厳しいな。ロケットランチャーか。スティングレー、これ以外で使えそうなロケットランチャーないかな。これ精度が悪いもんな。スナイパー、まあスナイパーだな。一番威力が高いのはライサンダーか。破壊力を重視した大口径狙撃銃。連射性が効かないと。連射性ってなんだ。連射が効かないのか。まあ持っていきますかね。回転木馬。
ショットガンちょっと期待だね。どういう感じなのか。んで、あとはスナイパーだな。あ、すげえあるな。よいしょ。2発で落ちるのか。これやべえな。このスナイパー最強だな。極力弾は無駄にしたくない。で、リロードもそこそこ早いから。すげえな、これ。待って。弾速も速いし。ばっかやろ、エイム。あー、ちょっと待って。リロードだ。オッケー。あと1機じゃないか、これ。オッケー。お、んでもってこれはいいね。しっかりまっすぐに、そこまで散弾せずに飛んでいく。で、連射性も高いってあったけど、思ったより速いね。これは余裕だね。瞬殺。もうこれアイテム回収に行っていいんじゃないか？ただちょっとマザーシップの遠いな。もういっか。いいね。すげえ。まあまあ、遠い距離でもこれ当たるぞ。はえ。鬼はえ。2発で落ちるのはやばいな、これ。素晴らしい。ショットガン。また新しいショットガンか。素晴らしいね。これか。連装ショットガン。ははははは。フロートはできない。狭い範囲の敵に大きなダメージを与える。リロードが4秒。これ良さそうだね。次は？うわ、マジか。2匹出んの？まあ、乗り物があったらもう速攻乗り込んで、全弾撃ち込む勢いで行かないと、2匹同時はちょっときついよな。まあ敵がその恐竜2匹だけのことを祈るしかないな。ライスタンド。あ、あるね。とりあえずここで一気に1匹は終わらせておきたい。さっさと眠ってくれ。あ、あわよくば2匹一気に。いい感じだね、これ。 OK、 1匹はやった。さあ、残りはお前1匹だ。この際ちょっとアイテムはいいや。あら、余裕すぎる。まあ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 。 ちょっと楽勝すぎだね。
装備もとりあえず、あ、でもここマップ広いから、いや、もうミサイルは封印してるからね、今は。これでいこう。今のはさすがにちょっと余裕すぎたね。さあ、何か聞こえるぞ。ああ、そういうパターンね。恐ろしい数だ。戦闘に備えろ。数が多すぎる。来たぞ。間に合いません。来ます。ゴリア、はい、もっと来てからの方がいいか。ライサンダーはちょっと失敗したな。貫通性はあんのかね、これ、ライサンダーは。威力的にはありそうだけどね。なさそうだな。届かんか。おっ、オッケー、届いた。貫通性はないな。蹴散らせ蹴散らせ。こんな奴ら敵ではない。アリだけだったらなおさらだ。こっからコモとか来だしたらちょっとやばいけどね。いいね、ショットガン。なかなか悪くない。なんでもってまだ湧いてくるか。もうちょいだね。1,2,3,4,5,6。このちりぢりになってる奴らはちゃんと来るのか。来なさそうだな、これ。来たね。あとはそっち側と、来ないんじゃないか、これ。そういうの一番やめてほしいんだよな、こういう。いや、来てくれ。 OK 来てもらわないと一生任務クリアできないよ。感触玉グレネードか。素晴らしいね。武器を選んでください。武器は2つまで装備することができます。グレネード、これかな。新しいのは連射性に優れていると。
凄まじい連射速度でグレネードを連射する。ははは。12発リロード3秒。なるほどね。次のステージはまたここかってなると間違いなくスナイパーの方がいいね。ライサンダー。そうですね、まあ、今回はこの辺で終了したいと思います。次回もご視聴よろしくお願いいたします。それではさよなら。